さあということで皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。おっちーチャンネルでございます。さあ本日はですね、こちらこの鉄パイプの柵がありますが、こちらどこに来ているかと申しますと、じゃじゃん、JR 東日本東北本線の元宮駅のですね、これ今現在東西の歩道自由道路をね作ってるそうなんですが、現在この自由道路を作ってるために若干ね不便を強いられておりますが、元宮駅本日はねリポートしていきたいと思います。どうぞよろしくお願いします。さあ現在の元宮駅周辺はこんな感じ、非常にね、鉄筋コンクリートの大きな工事が始まっておりまして、だいぶね外観が見えてきたんですが、ですねこの駅を作ってる最中になかなかね遭遇できませんから、今回は入場券をしっかり購入して中に入っております。でこちら側がね福島方面、ぐるっと回りまして、こちらね郡山方面となっております。いいですね、このねまっすぐ続くこの直線素晴らしいですね。この元宮市というところなんですが、非常に子育てがしやすいというところで有名な町でもありまして、このすぐ近くにねエポカという大きな施設があるんですが、そこもね非常に使いやすく、また国道4号線からねすぐの場所にありますので、非常に子育てしやすいイメージがありますね。そしてそのちょっと奥の方に行くと、今度水が流れてすごい大きな公園があるんですよね。そこもね私以前子どもたちと行ったことあるんですが、非常に面白かったです。また福島県の中央に存在する福島のへそというところでもね非常に有名な町でもあります。ではね、この階段を登って反対側に行ってみましょう。で駅周辺はこんな感じ。お、まもなく3番線に下り列車が参ります。お、とのことですよ。危ないですから黄色い線まで下がってお待ちください。電車からね降りるこの駅を利用する方の風景もまたねいい風景ですね。今この汽笛が鳴ったのはこちらで工事している方へお知らせするようでしたよ。今日ね電車が駅を離れていく風景、何度見てもいいものですね。さあというわけで今回ねお送りしました JR 東日本東北本線の元宮駅ということで、現在ねこの工事中のこともありますので、若干このね駅の全容という感じではお伝えできないんですけれども、ぜひねこの東西の自由通路できましたらまたねリポートしていきたいなと思う、そんな素敵な駅でした。さあ次回はねどこの駅に参りますか、お楽しみくださいということで、またねお会いしましょう。おっちーチャンネル、バイバーイ。